こんにちは、隙間のリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座第21回目です。よろしくお願いします。今日はカオルベヒオケ会を取り上げて、ハワイ語の基本的なところを解説してみたいと思います。カオルベヒオケ会というと、このパパのバージョンで有名かなと思うんですけど、作ったのはイーデス・カナカオレさん。イーデス・カナカオレさんが暮らしたハワイ島ケアウカハの海沿いの光景を歌っている歌です。でまず基本的なところを確認しておきます。カオルベヒオケ会、このタイトルに定冠詞が含まれてますね。定冠詞はカとケ、そしてケ会、このケエアオで始まっている言葉なので、ここはカではなくてケが使われている。で歌詞の中に定冠詞みたいだけど定冠詞じゃない言葉が出てきますので、まずここを押さえていただきました。では早速命令を見ていきたいと思います。いきなり平方平ので始まります。愛すべき光景なんです、そこはって。私が語ろうとしているところはどういうとこかというと、平方平のなんです。愛すべき場所なんです、そこは。何か集合的なものを補うとしたら、なんか後ろに家やとか、そういうのが来るかなと思うんですけど、歌には主語は含まれていませんが、漢字としてはそこは愛すべき場所なんです。そしてゲイゲアク、これは見るとそこはっていう感じなんですけど、この形ですね、これは定冠詞ではないんです。池は見るですが、池に定冠詞がつくとすると海形になるんですよね。この形は動詞についていて、この見ればとか見るときにはとか時とか条件とかを表す形です。で、意訳見ると。で、誰が見るのか、歌ってる金かおれさんだとすると、会う私が見るといつでもそこには平方辺の愛すべき光景が広がっているんです。この主語、この会うとかは歌では省略されてますけど、もし何か補うとすればこんなところかなと思います。そして、ケカイモアナヌイラ。ケカイモアナは、海は海ですけど、モアナはもっと外海につながっていくような大海原な感じですね。大海原のイメージ。遠くまで水平線の向こうにまだ海が広がっている、そんな広がりを感じさせる言葉です、モアナ。それにノイ、大きいという言葉がついていて、ケカイモアナをこのノイ、大きいは修飾してるんですね。後ろから説明している。そしてラー、このラーは広がりを感じさせるラーです。遠くまで海を見晴らしている、そんなイメージですね。そしてヌイケアロハエヒーポイネイ、またここにヌイが出てきましたが、先ほどのヌイは後ろから説明するヌイでした。大きい海と。こちらの方は文頭にありますね。文頭にありますので、これは説明ではなくてたくさんあるという意味なんです。ケアロハがたくさんある。どんなケアロハなのかを説明しているのがヒーポイネイです。ヒーポイっていうのは可愛がるとか、子供に食事を与えたりするような、なんかそういう可愛がるっていう動詞なんですけど、なのでここでは海に子供を可愛がるような、子供を育てるような愛にあふれてるっていうのは、生命力が、そこに生命が育ってるっていう、そういう光景を表現してるんですね。海に育っているカオルベヒオケ貝、海藻が育っている、海藻の茂みがゆらゆらしているって、そういう歌なんですね。よく知られてる歌だと思うんですけれど、カオルベヒオケ貝、こうやって細かいところを見ていくと、より風景が、歌われている光景が目に浮かぶと思うんです。ハワイ語講座でもカオルベヒオケ貝の取り上げたいなとか思ったりするんですけど、今日は1番だけさらっと解説してみました。メディアのためのハワイ語ミニ講座終わります。